今日はこちら、はい、老子道徳教、はい、今日用意したのはトルストイ、はい、戦争と平和、うん、アンナ・カレーニナ、はい、ロシアの文豪ですね、うん、トルストイと小西益太郎という、うん、小西益太郎さんというのは、うん、ロシア語に翻訳する人で、うん、そのトルストイが認めた人、うん、なのでトルストイの葬式にも日本人ただ一人参加したという方らしいんですけど、うん、この小西益太郎さんが老子を翻訳してそれをトルストイが監修したものを、うん、中本信之というチェーホフの研究者ですね、うん、チェーホフというのは最近で言うとドライブマイカーの中でも出てきた、はい、まあ、演劇とかではよく演じられるワーニャおじさんとか、はい、のチェーホフの研究家の方が、はい、そのロシア語のものをまとめたもので、はい、老子道徳教、うん、比較としてこちら、はい、バカボンのパパと読む老子、はい、ドリアン助川さん、はい、要は目的としては、うん、僕はなんかね老子を入れたいんですね、はいはい、老子の教えを浴びたいんですよ、うん、はい、あ、この浴びたいという表現がまた分かりにくいんですかねうん、うん、いや老子を血肉にしたいと思っている、うんうんうん、トルストイが監修した老子道徳教を読んだ時に入ってきたので、うんうんうん、ちょっとこの比較をね皆さんも味わっていただきたいなと思ってます、はい、うん、はい、でちなみにこの老子というのは、はい、実はいたかどうかもわからないような人だと言われていて、司馬遷がまとめた史記という著書の中で出てくるだけらしいんですけど、うん、それが未だにこんだけ読み継がれていて、はい、でこれが出てくるのが、うん、1巻2巻で、うん、上巻下巻、まあ、1巻2巻あり、うん、全部で81の短い詩みたいなものが残っているだけなんですよ、はい、で今日はその中の1章、うん、1章だけ、うん、ちょっと味わいたいなと思います、はい、僕が入ってきたと思うこちら、うん、老子道徳教、はい、これが僕が読みこの一巻めちゃめちゃ入ってくるじゃんっていうやつなんですけど、はい、ちなみにタオというのは、うん、道と書いてそうですね、老子ではタオと読むんですよね。申し訳ございません、それは道ではない、タオですからね、道ではない、うん、タオ、道と書いてタオと読むんですけど、はい、宇宙の根幹、うん、その作用と存在のすべてみたいな、うん、そういう概念、空みたいなことだと思うんですけどね。あ、空とはまた違うのかな、うん、ごめんなさい、やめます、今のはやめてください、はい、すいません、はい、まずこのじゃあ老子道徳教から、これがタオだと言えるようなタオは普通のタオではない、これが名だと言えるような名は普通の名ではない、うん、名を持たないものは天と地の根源であり、名を持つものは万物の母である、それゆえ一切の欲求がないものはタオの大いなる発露を見るが、何かの欲求に駆られるものはタオのわずかなる発露を見るだけである、これら二つのものは同一の根源に由来するが違う名で呼ぶだけである、それらは玄妙なものと名付けられる、玄妙なもろもろより生まれる玄妙なものこそは神秘なものすべてのもんである。でこれを見た時に、はい、あ、やっぱりこの欲があって何かを見ようとする、はい、っていうのが違っていて、はい、先ほど私が言った怒りとか全部なくして、はい、なくした時に残るのって愛しかないじゃんっていう、はい、この感覚ね、うん、でじゃあこの感覚で、うん、常に自分がいるかっていうと絶対にいないんですね、うん、要は常にご機嫌じゃないわけですよ僕って、はい、仕事をしてる時って、うん、ちょっとしたことでイライラしたり、はい、あれがうまくいかない、これがうまくいかない、うん、っていうので動いてるなって。でももしこの時にこの、あ、愛しかないんだっていうこの感覚でいたんだとしたら、はい、多分違う、この
違うんだろうなって思うんですね、その世界観は、うん、愛しかないんだで生きてる僕の時の世界観は、はい、おそらく違うんだっていうのが入ってきたんですけど、はい、体調には入ってきませんか。僕は何を言ってるか全然わかんないです。嘘だ嘘だ嘘だよ、はい、愛何ですか、はい、体調、じゃあ体調に聞きますよ、はい、体調に聞きます、うん、普通だって思ってることは普通じゃないよって言ってるだけですよね。まあ、実例、この自由へのエニアグラムを借りますが、はい、感情の層を降りるっていう実例を出し 読み上げますね、はい、ある参加者さんと、うん、このイーライ・ジャクソン・ベアさんの会話です、はいはい、参加者、はい、本当に頭にくる、まさか僕にあんなことをするなんて冗談じゃない、うん、イーライさん、今あなたが感じている気分は、うん、別の時にもよく感じますか、うん、参加者さん、ああそうだね、うん、イーライさん、より深いところに何があるか探ってみませんか、うん、驚くような発見があるかもしれません、はい、参加者さん、ああやってやるよ、うん、何が見つかってもこれ以上悪いことにはならないだろうし、うん、イーライさん、本当に頭に来ているんですね、ではその頭に来る感覚を十分感じてください、今体調は頭に来てます、はい、十分感じてください、こんな目にあった、あんなことがあったなどというストーリーは脇に置いて、ただその頭に来る感覚だけを感じてみてください、うん、今どんな感情を感じていますか。参加者さん、はい、ものすごく怒ってるよ、うん、怒ってますね、うん、怒ってますね、怒ってますね、はい、はいはい、そうです、あなたはものすごく怒っています、これで頭に来るという物語となっている感情は怒りだと分かりました、その怒りをしっかり感じてください、ストーリーは脇に置いて、出来事は脇に置いて、はい、怒りだけを感じます、その怒りの下には何がありますか、うん、って言うと参加者さんは、悲しみです、うん、僕は傷ついています、あんな風に裏切られるなんて、イーライさん、そうです、あなたは悲しみを感じています、どんなことが起きたのかも、どんな意味があるのかも脇に置いて、ではその悲しみだけを自分で満たしてください、うん、悲しみの奥には何がありますかって言うと、この参加者さんは、僕は彼女を失うのが怖いんです、今までの失恋と同じ結果になってしまいそうで怖い、イーライさんが、そうです、怖いんです、この人生で感じてきた全ての恐れを自分の中に招き入れて恐れを感じてください、ではその恐れの下に何がありますか、穴だ、地獄みたいな穴がある、どうしようもない、もうマシになんてならないって言うと、イーライさんが、そうです、マシになんてなることは絶対にありません、ではその感情だけを感じてください、そこにストーリーをつけずに純粋に絶望感だけを感じてください、ああ終わりがないような気がする、そうです、終わりがないような気がしますね、絶望の中に溺れていくのに任せてください、深く深く絶望の中に落ちていって、もう出てくることができませんと、最後まで落ちていきます、ではその奥にもっと何がありますかっていうと、空間を落ちていくような感じがあると、真っ暗な井戸の中を落ちている、で、そうです、井戸落ちてください、落ちていって落ちていきます、じゃあそこに到達したら何を体験しているか教えてください、空っぽだ、どこにも何もない、完全なる空、あらゆるところに愛がある、はい、そうです、あらゆるところに愛があります、あなたと愛は分離していますか、いや分離していない、ではあなたは誰ですか、私は愛ですもうなんかわかんない嘘だ、僕ねこれ読んだ時に、うん、へって なったんですよ、うん、へってなったけど、じゃあ一回自分も味わおうと思ったんですね、はいはい、で味わえなかった、あいいですいいです、うん、ただ体調歩いて帰るじゃないですか、はいはい、その歩いてる時にちょっと自分の中をこうやって降りようって意識していくと、うんうんうん、なんかねこの、まあ、ちょっとずつここでどかしていくじゃないですか、自分のこの雑念をね、うん、あこれまあ、で僕が雑念をどかそうと思った時に、うん、やったのは、はい、じゃあ雑念とか欲をどかすのはなくすのは無理だと思ったので、うん、じゃあ全部叶ったら、うん、
っていうことに仮定して、うん、どかしていったんですね、うん、叶ったとすると、うん、じゃあ僕が今ああなってないこうなってないっていうのが叶ったとすると、うん、何ができるかなっていうことが全部できたとすると、うん、あれもやりたいこれもやりたいっていうのを全部できる、うん、って言った時の自分って、うん、なんていうんだろう、もう妬みとか何もない、うん、し、うん、もう慈しみしかないと思ったんです、うん、これもう愛しかないじゃん。そこが分かんないです。もう何言ってるか分かんない。嘘だ、理論的じゃない、なんか飛びすぎじゃないですかっていう感じ。何もないから愛ってなんか飛躍しすぎ。何もないから、うん、なんて言うんだろう、欲が全て叶ったとすると、うん、何が残ります？何も残らないです。空ですか？空です。空じゃないですか、まあ、そもそも欲が全て叶うことはありえない、あっていうのを僕はなくしたんです、うん、でまあそれがもしないとしたら、はい、空ですよ。それはそれで悟りです。うん、だからそっち側に愛も含まれてる感じですよ。あっていうと、うん、まあこの本では、うん、我と、はい、愛と、うん、空で、うん、3つで自己なんです、はい、っていう話があるので、うんうん、叶えたいものの中に愛が入ってるから愛によって苦しむこともある。でもそれも全部無限だとするとみたいな、うん、でそうするともう空しかない。あって言ったかね今ね、うん、同じ話をしているような感覚があるんです、うん、だから愛だとはならない。愛もこっち側だよねっていう、はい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 、欲望の中、うんうん、ああなるほど、はい、っていうね、うん、あのところで、うん、でこの今紹介している、うん、老子道徳経の第1章、はい、これがタオだと言えるようなタオは普通のタオではない、うん、これが名だと言えるような名は普通の名ではないと、うん、名を持たないものは天と地の根源であり天を持つものは万物の母であると。それゆえ一切の主張がないものはタオの大いなる発露を見るが何かの欲求に駆られるものはタオのわずかな発露を見るだけであるっていう、うん、この辺を読んだ時に、うん、ああなんかやっぱり欲とか、うん、ああなりたいこうなりたいみたいな、うん、この気持ちがある時っていうのは、うん、多分苦しみしか生まない、苦しみしかとは言わないんですけど、うん、苦しみが生まれる、それが原因で苦しみが生まれる、要は、はい、その願望の中のちょっとだけは叶って嬉しいかもしれないけど、うん、基本やっぱりこの大部分は苦しみのままじゃんっていうのを、うんこれを読んで思ったんですけども、うん、入ってきたと思ったんですね、うんうん、たちにはあまり入ってこない今のこの、あ、まあそうは思いますよ。何ですかそのさらっとさらっとした感じは。まあそうは思いますって感じです。じゃあそう思います。ちなみにドリアン助川さんの役としては、うんうんはい、タオが語りうるならそれは工場のタオではない、名が名付けうるものならそれは工場の名ではない、うん、名がないところから天地が現れたのであり名があって万物は存在し得た、うん、だから物に対する欲望のないもののみが道の妙、うん、見えない本質を見ることができ、あタオですねごめんなさい、タオの妙、まあ、大丈夫ですよどっちでも見えない本質を見ることができ、はい、常に欲望にとらわれているものは、うん、その劇結果として現れた姿、うん、しか見ることができない、うん、妙と劇の2つは同じところから出てくるがそれぞれ名を意味する、うん、これらが出てくる同じところを弦、弦っていうのは奥深い神秘と呼ぶ、うん、いや弦よりも一層見えにくい弦全ての妙が出てくるもんである、うん、でタオというのは宇宙の根源その作用の存在と全てだと、うん、じゃあこれはこのバコボンと読むバカボンのパパと読む老子なので、うんうん、バコボンの役、うん、そこは僕も見てないですよね。話してどうだと分かるようなものは永遠不滅のタオではないのだ、レレレの霊なのだ、うん、レンタマつながりのおまわりさんとかうなぎ犬とかニャロメとか名をつけて呼べるようなものも永遠の存在ではないのだ
名付けようがないものからお空や地面は始まったのだ。そしてあらゆるものが生まれ名前がついて存在となったのだ。だからあれが欲しいこれが欲しいと思わない無欲の人のみが現象の向こう側にある見えない本質を見ることができるのだ。あれが欲しいこれが欲しいと欲の塊になっているような人は結果として現れたものの姿しか見ることができないのだ。現象に隠された本質も現象そのものも同じところからレレレの霊と出てくるのが見えない方を妙と言い、見えている現象の方を劇という。この二つが出てくる同じところを弦と呼ぶのだ。中心のところですね。いやいや、弦を生み出すもっと見えにくい弦、あらゆる本質が飛び出してくる門がこの世の根っこにあるのだ。これでいいのだ。バカボンのパパはそんな難しいこと言わなさそうですけどね。バカボンのパパはもっとシンプルに言いそうですけどね。もっとシンプルに言いそうですよね。はい。